こんにちは、もしおです。今回はレトロン5再入門という動画になります。レトロン5はご存知の方も多いと思いますが、レトロフリークよりも前に発売されたエミュレーター系互換機で4つのカートリッジスロットを搭載していて、標準で9機種のゲームハードに対応しているのが特徴です。レトロゲーム機器ではそれなりに有名なハイパーキンの製品ですが、日本では正式に発売されていないので、知名度ではレトロフリークに劣るかもしれませんね。2014年の発売なので今年で8年目。製品が発表された際には画期的な互換機として話題になりましたが、翌年の2015年にはレトロン5と同等の機能に加えてストレージへのゲームインストール機能も備えたレトロフリークが発売され、国内でのレトロン5は徐々にフェードアウトしていきました。レトロン5はゲームインストール機能を備えたレトロフリークと比較するとどうしても見劣りしてしまいますが、互換機としては十分高性能ですし、レトロフリークにはない機能も搭載しています。また個人ユーザーによる独自の開発や活用方法も出てきているようです。ヤフオクやメルカリでは5000円から1万円程度で出品されていることもあるレトロン5。高騰しているレトロフリークに対して価格的なメリットもありますので、改めてレトロン5を見直してみようというのが今回の動画になります。国内の流通量が少ないのが難点ですが、安い中古を入手できれば楽しいレトロゲームマシンだと思いますので、ぜひ最後までご覧いただければと思います。最初にレトロン5の基本情報を確認しておきます。レトロン5は2014年にエミュレーターベースのレトロゲーム互換機としてハイパーキンから発売されています。価格は当初は 99.99 ドルでしたが、その後徐々に上がっていき、現在の公式ショップの価格は 179.99 ドルとなっています。物価が上がっているとはいえ、公式価格にしてはかなりの上昇幅ですよね。ちなみに北米アマゾンでは169ドルとなっています。現在でもハイパーキンの公式ショップで販売されていますので、一応現行機種という扱いになると思いますが、ファームウェアは2017年に更新されたバージョン 2.5 が最後となっていますので、今後のアップデートは期待できないかもしれません。レトロン5は標準の状態で9種類のレトロゲームハードのソフトで遊ぶことができます。ファミリーコンピューター、北米ファミコンである NES、スーパーファミコン、海外ファミコンである SNES、ゲームボーイ、ゲームボーイカラー、ゲームボーイアドバンス、国内欧州メガドライブ、北米ジェネシスの9機種です。純正オプションである 3-in-1 アダプターを使用すると、海外マスターシステム、マイカード、ゲームギアも遊べます。なお PC エンジンには対応していません。エミュレーターベースなので、ステートセーブやロード、セーブデータの吸い出し、書き戻し、ゲームの早送り、改造なども可能です。ゲームを吸い出してストレージにインストールすることはできません。エミュレーターベースのゲーム機ですが、あくまでカセットが刺さった状態でないとゲームを起動・プレイすることができない仕組みになっています。ここがレトロフリークとは大きく異なる点ですね。本体のサイズはレトロフリークよりもだいぶ大きな感じですね。スロットが4つ並んでいることに加えて、海外版のメガアダプタであるパワーコンバーターを装着するためのスペースがあるためです。ちなみに国内のメガアダプターは筐体を改造しない限り装着することはできません。スロットは上から順番にメガドライブ、セガジェネシス、スーパーファミコン SNES、NES、ファミコンとなっています。ファミコンと海外版ファミコンである NES のスロットが独立して搭載されているのはポイントが高いのではないでしょうか。ただスロットに関してはレトロフリークと同じくらい硬いので、接点復活剤などを使用しながら優しく扱う必要がありそうです。インストール機能がない分、スロットを使う回数は多くなりますので注意したいですね。正面には電源ボタンとゲームボーイ用のスロットが搭載されています。ゲームボーイは初代、カラー、アドバンスに対応しています。電源ボタンに関しては当初は5秒間くらい長押しする必要があったんですよね。
故障と勘違いする人もいるということで、1秒に短縮できるファストブートパッチというアップデートが提供されました。左側面にはコントローラーコネクタがあります。左からメガドライブ、ニューファミコン NES、スーパーファミコンとなっています。右側面には2人用のコントローラーコネクタがあります。ちなみにニューファミコンと NES のコントローラーコネクタは同じ形状です。後ろ側面にもコネクタ類がまとめられています。左から SD カードスロット、 HDMI 出力端子、初期化スイッチ、コントローラー充電用コネクタ、電源コネクタとなっています。映像出力は HDMI のみでコンポジットはありません。 SD カードスロットはセーブデータやファームウェアのアップデート用です。 AC アダプターは 5V2A のものが付属しているようです。手持ちのレトロン5は以前中古で購入したものなので、社外品と思われる AC アダプターがついていました。コネクターはセンタープラスの丸型なので流用できるものが結構あるかもしれませんね。純正のコントローラーはこのような形状のワイヤレスコントローラーです。前述の通り中古で購入したので手元にはありません。現在でも北米アマゾンで$35程度で販売されていますが、あまり操作性が良くないという話も聞きますので購入しておりません。純正コントローラーがなくてもレトロン5には3種類のコントローラー端子がありますので、対応するものがあれば困ることはありません。一番無難なのはスーパーファミコンのコントローラーですね。ボタンが多いのでこれ一つ持っていればメガドライブのゲームもファミコンのゲームも操作できます。ニューファミコンと NES のコントローラーは基本的に同じものですが、ボタンの数が少ないので事実上ファミコンと NES 専用になってしまいますね。こちらはメガドライブのファイティングパッド 6B。 これもボタンが多いので一通り遊べるかもしれません。それではレトロン5を起動してみます。まずは本体の設定から見ていきます。映像関連の設定はこんな感じになっています。デザインは異なりますが、内容的にはレトロフリークとほとんど同じような感じですね。サウンド関連の設定項目もレトロフリークとほぼ同じ内容です。コントローラーの設定は純正のコントローラーとそれ以外のコントローラーで設定が分かれています。ボタンマッピングを選択するとどのゲームハードをどのコントローラーで操作するか選択することができます。ここではゲームボーイアドバンスのゲームをスーパーファミコンのコントローラーで操作するという設定になっています。さらにボタンの割り当ても自由に設定できます。速度は設定できませんが連射機能も用意されています。スーパーファミコンなどのコントローラーを使用する場合はホットキーの設定もしておく必要があります。ホットキーはメニュー表示、早送り、ステートセーブ、ロード、スクリーンショットが用意されていますが、最低でもメニュー表示は設定しておかないとゲーム中にレトロン5へ戻れなくなってしまいます。ホットキーは単独ボタンである必要はないので、ここではスタートとセレクトを同時に押すとメニューが表示されるように設定しました。その他のシステム関連の設定はこんな感じになっています。ファームウェアのアップデートもレトロフリークと同じ形式で、その機種固有のファイルを出力して専用のアップデータを取得・ダウンロードします。それでは早速ゲームをプレイしてみたいと思います。1本目はファミコンでスターソルジャーです。カートリッジを差し込むと自動的にロムデータをメモリに読み込んでタイトルが表示されます。ゲームメニューは現在プレイできる状態になっているゲームに対する設定メニューです。ゲームスペシフィックセッティングはこのゲーム固有のセッティングです。主にパッチによるゲームの改造ですね。レトロン5は読み込んだゲームに対して IPS パッチと UPS パッチを当てることができます。改造に関しては国内ではデリケートな話題になるかもしれませんのでこれ以上は触れませんが、
重宝する方もいらっしゃるかもしれませんね。チートは改造コードです。改造コードのデータは XML 形式になっています。他にはカートリッジ内のセーブデータをレトロン5にコピーしたり、カートリッジにコピーしたりできます。それではスターソルジャーを起動して1面だけプレイしてみます。せっかくなので連射が有効になっているボタンも設定しておきます。最初のボスが出てきましたので、ステートセーブで状態を保存しておきます。ステートセーブは10個まで保存できるようになっています。ミスしてしまった場合はメニューを呼び出してロードすれば保存した状態からプレイし直すことができます。シューティングやアクションゲームはもちろんですが、パスワード式の RPG などでも重宝する機能ですよね。次はファミコンでドラゴンクエスト2です。エミュレーターなのでサウンドが音痴になることはありません。ここでは RPG やシミュレーションゲームで重宝しそうな早送り機能を試してみます。ホットキーに早送り機能を割り当てておくと、該当ボタンを押している間だけゲームを早送りすることができます。ただその状態で他のボタンや十字キーを押すと早送りが中断されてしまうので、早送りで移動することはできないようです。これはちょっと不便な仕様ですね。次は NES のソフトでスターフォースです。ご存知の方もいらっしゃると思いますが、ファミコン版よりもプログラムサイズが大きく、アーケード版に近づけるべくグラフィックや演出がアレンジされています。
次はスーパーファミコンのソフトでスーパータリカンです。少し前に今年リリースされたメガタリカンディレクターズカットをご紹介させていただきましたが、メガタリカンと同じような時期に発売されたタリカンですね。ロムサイズは8メガビットと大きくはないので、ロード時間もそれほど気になりません。こちらもステージ1のみプレイしてみます。ノリノリのサウンドも要チェックです。One up. Power up. One up. Power up. Power up.次はゲームボーイアドバンスのソフトを試してみます。ザ・キング・オブ・ファイターズ EX です。この頃のゲームになるとロムサイズもそれなりの大きさになってきますので、読み込みに時間がかかります。カートリッジを差し込むたびにロード時間が発生してしまう点がレトロン5の最大の欠点かもしれませんね。
次はゲームボーイでギャラガー&ギャラクシアンです。ゲームボーイのソフトはスーパーゲームボーイ、ゲームボーイカラー、初代ゲームボーイといった感じで表示を切り替えることができます。表示はスーパーゲームボーイ、ゲームボーイカラー、初代ゲームボーイの順で見ていきます。次はメガドライブでアレックス・キッド天空魔女です。動いて当然なのですが、ステージ1だけプレイしてみます。じゃんけんぽん。次もメガドライブですが、複数のゲームが1本のカートリッジに収録されているタイプのソフトをチェックしてみます。海外で発売されたメガゲームス10です。セガのライセンス品です。
10本のゲームが収録されているソフトなので、読み込み時間もそれなりにかかりますね。大丈夫なようです。こちらはタイトル画面だけ。次は比較的最近発売されたソフトで、ダライアスエクストラバージョンです。こちらはレトロン5が発売された約6年後に発売されたレトロン5のデータベースには存在しないソフトです。容量は32メガビットでしたでしょうか。ロード時間が長いですね。タイトルはアンノーンカートリッジとなっています。起動しようとすると警告が出ますが、そのまま起動してみます。大丈夫みたいですね。次はさらに新しいソフト、メガタリカンディレクターズカットを試してみます。今年発売されたソフトですね。アンノーンカートリッジとなっていますが、先ほどのダライアスのように起動できるでしょうか。無反応です。ダメみたいですね。データベースにないソフトは起動できるものもあればできないものもあるという結果になりました。次はレトロフリークのギアコンバーターを指しての実験です。冒頭でも少し触れましたが、レトロン5には純正オプションでこのようなアダプターが発売されていて、海外マスターシステムやゲームギアのソフトに対応しています。これギアコンバーターにそっくりですよね。これだけ似ていると動きそうな気がしますが、どうでしょうか。差し込んでも無反応で何も検出しません。全く認識されていないようです。これは少し意外でした。念のため海外で購入したノーブランドのメガドライブ海外マスターシステムの変換アダプタも試してみます。ゲームはアウトラン 3D です。意外なことにあっさりと認識され、タイトルも表示されました。動作確認も兼ねて1ステージだけプレイしてみます。
いかがでしたでしょうか。レトロフリークと比較してしまうと吸い出しインストール機能がない分物足りなく感じてしまいますが、シンプルに多くのハードに対応した高性能なレトロゲーム互換機と考えればかなり優秀なハードではないでしょうか。新品の価格は円安も影響してレトロフリークとほぼ同じ価格帯になってしまうのであまりうまみはありませんが、個人売買の中古であればレトロフリークの半値以下で購入できることもあります。レトロフリークが2万円前後、レトロン5が1万円弱といった感じでしょうか。現状渡し品であれば5000円程度の出物もあります。インストール機能がなくても旧機種に対応した HDMI 出力可能なレトロゲーム互換機と考えれば1万円は単純に安いですよね。もちろん中古にはそれなりのリスクがありますので一概にお得とは言えませんが、レトロン5にはリカバリー機能が提供されていたりしますので物理的に壊れていなければなんとかなる可能性もあります。流通量が少なく出品も少ないという難点はありますが、中古の出物をじっくりと探してみるのも楽しいかもしれませんね。ちなみに完全に非公式なものですが、レトロン5をレトロフリーク化するカスタムファームウェアのようなものも出回っているようです。私は試していないので何とも言えませんが、カスタムファームウェアは個人の方が作ったもので実際に動いたという報告もあるようです。レトロン5とレトロフリークのシステムは同じところが開発を担当したという説もありますし、ソースも公開されていますので詳しい人の手にかかればこんなこともできてしまうのかもしれませんね。私はレトロフリークを持っていますし、レトロン5自体面白い機種だと思っていますのでそのまま使っていくつもりです。レトロン5が発売されなければレトロフリークも存在しなかったかもしれないと思うと、レトロン5は本当にエポックメイキングな機種ですよね。興味をお持ちになった方はチェックしてみてください。それではまた。今回はもしおがお送りしました。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。